こはせーの桃色。はい、ありがとうございます。 AKB48 の大西桃花です。こんばんは。こんばんは。ということで本日は今からお仕事なんですけど、それがちょっと夜遅くになりそうなので帰ってくるのが、なので今15分配信してから行きたいと思います。うん、こんばんはって言った、今ごめん癖で間違えた。どうも、今日も寒いよ。ほんと寒いよね。もう知ってる。もうこれからずっと寒いって知ってる。暖房つけてる。つけてない。喉乾燥するからね、顔も。やめちゃう。でも毛布出した、昨日。そう、今まで掛け布団1枚だったんだけど毛布を出しました。毛布1枚あるだけでだいぶ違う。ただ毛布を出したことによってお布団がとってもあったかくて、布団の外に出るのが嫌になりました。ゆっくり寝たって、もうここ最近はもう毎日ゆっくり寝てます。ありがたいこと。昨日何してたの？昨日は用事をしにお出かけしてました。うん、そうね。いろいろ歩き回って疲れたのかな。あ、うん、全然。え、ありがとう。え、全然疲れてもない。楽しかった。うん、そう、全部の、まあ、全部とはいかなかった。ある程度の用事は済ませたの。ギリしました。昼食べた、食べた。チャーハンとお味噌汁食べて美味しかったです。冷蔵庫の中に卵とウインナーと玉ねぎがあったので、最近気づいたの、なんか玉ねぎじゃないわ、チャーハン大西好きかもしれないと思って。いや、昔から好きなのは分かってたんだけど、なんか最近あれ、私チャーハン好きだってなんかなった。うん、チャーハン
いいなってなんか自分の中でブームが来てる。うん、目覚めた、うん、チャーハンに目覚めた。なんかここ最近おいしい、ま、チャーハンパラパラ派。私パラパラのチャーハンやだ。べちゃべちゃ派。うん、やだ、パラパラもいいよって。パラパラ食べてたらなんかなんだろうね、スンっていう気持ちになる。うん、あパラパラしてるって。なんか切なくなってしまう。たまに出てくるそのスンは落ち込みスンってよくなるっていうやつ。私落ち込みではない、冷静になってしまうっていうスンっていう意味です。あ、冷めるっていう自分の中でスン、あ、熱が一気に冷めてしまう様子をスンと言います、うん、そう、だから大西お店の外とかで、お店の外じゃないわ、お家の外とかでチャーハン頼まないあんまり。うん、お家で作ったやつしか食べないあんまチャーハン。うん、うん、自分家で作るチャーハンがめっちゃ美味しい。ただあこはねパラパラじゃなかったの。なんだっけ、あのチェーン店何だったかな、中華の、あ、そう、日高屋正解、日高屋です。日高屋で一回なんかキムチチャーハンみたいな頼んだんですけど、わかんない、もしかしたら店舗によって違うのかもしれないけど、お西が食べた時はパラパラじゃなくて私好みのチャーハンでした。美味しかった。言うておいしいも日高屋まだ2回ぐらいしか行ったことないんだけど、勇気でした。この間ね秋葉原のね虫ラーメン屋さん1個行ったんだよな。あーここも美味しかったな。名前忘れちゃったんだけど、武道館のレッスンとかそのあたりの時何ラーメン、豚骨だったのかなあれ。でも秋葉原ってラーメン屋さん多いよね。
ね、楽しくなっちゃうこの間秋葉原のドンキも行ったそう、秋葉原楽しい。うん、ジャージ買ったドンキでジャージ買った。散策したいな秋葉原。おすすめのラーメン屋さんあったら教えてください。気づかれないのって、気づかれないね。マスクもしてるし帽子もかぶってるし、多分ママが見ても大西ってわかんないよ家族が見ても多分私って気づかないと思う、うん、ドンキの裏のタリーズは行ったりする。あこ行かない、大西。あこファンの人めっちゃ多くない？わからない。なんか劇場公演やった後にさ、なんかあの辺にたむろしてる、たむろしてる人たちが多い印象だから行かない。行ったことないんだけど単純に。そう、劇場公演出て疲れ様でしたみたいな。あこで手振ってる人とかいるから。そうだから、あの辺は行かない感じ、あ行かないかもな、あんまり。 UDX のところって、そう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 、で出待ちしてるぜ。からいるな、出待ちいるね。日によりけりだけど、うん、まあでも最近そう言われてみたら見ないかもしれない。昔は絶対いたの。コロナ前とか。でも確かに言われてみたら最近いないかもしれない。うん、出待ちされてどんな気持ちになるどんな気持ち、どんな気持ちだろうね。でも一人のイベントの時とかはああとはなっちゃうんだけど、劇場の話あんまそんな思ったことないから。自分のファンか分かんないからね、劇場の時は。だからかもしれない。そう、自分の自分でこうさやってるソロのイベントとかそういうラジオとかそういうのだと絶対自分のファンの方って分かるから、あ悲しいなとはなっちゃうんだけど、出待ちって本来ダメだからね。あ、出待ちするタイプの方だったんだみたいなって思ったりもしちゃうかもしれないけど、そうでも劇場の時は遠いから自分のファン分かんないから
あんまりそこに、なんか思ったことはなかったかもしれない。3時になる前に終わるかな。うん、手待ちはやっぱりダメなんです。ダメ、わかんない、わかんない、あれルールって何なんだろうね。手待ちを別に何も言われてなければいいんじゃない。ただ大西のなんかソロのイベントとかはやめてほしいけどそうね、たまたま会っちゃったとかは全然あるじゃん。それは全然音痴も気にしないんだけど、あ、明らか待ってたよねみたいなものは悲しくなるかも。そうだから道路とかですれ違ったら、あやほーって大西から声かけたりするからさ、いつも。そう、帰ってる途中だったんだみたいな。それなら大西は全然、全然というかあれなんだけど、まあでも基本は多分きっとダメだとは思うけれどもな。あ、 AKB ホテル入り出待ち禁止規約。あ、そうなんだ。じゃあダメなんだって。舞台降りたら普通の女の子あ、でもさ、なんかそれで言うとさ、それこそ舞台とかさやっててすごいびっくりすることがあるんだけどさ、こうでもあんま女の子のファンの子にはあんまいないんだけど、女の子のっていうか私女の子のみたいなファンの、なんかこうさ、やっぱ男性とさ一緒になる舞台もあるわけじゃない。で、お疲れ様でしたって言ってさ、だいたい帰っていくタイミングって一緒でさ、こう本番中とかはさ一緒にこう出たりすることもあるんだけど、やっぱ女の子の出待ちというかがめっちゃ多くて、でその俳優さんが出ていくじゃない。だからスーってついてって一緒に駅まで行ったりするのを見てみたいな。これ大西多分一番最初AKB の外に出て初めてやった舞台でびっくりしたの、その光景見て、え、普通に歩いてるみたいな。そうなの、それでびっくりしたのはすごく覚えてる。そう、俳優さんはどうしてたの？あ、でも普通にその方は2人、男性2人だったんだけど、ちゃんとあらまあって言いながら歩いててすごいなと思う。まあ俳優さんも多分ダメはダメだと思うんだけど、多分その俳優さんも優しい方だったから、まあ、駅まで行ったのか分かんないけど、でも随分遠くまで一緒に行ってらっしゃったのを見かけた。すごかった。すごく覚えてる。男女でまた危険度があるから、ね、一緒だと思うけどね。なんかそれも確かにさ、力ずくでされるってなったらさ、女子の方が力ないかもしれなかったりするけどさ、でも相手が何も武器を持ってないとかも限らないからさ、あんま関係ないと思うんだけどな、そこに
性男性の感じはね危ないよね。今までの舞台でも出待ちしてた人、でもどうだろう、何があったっけって今考えてるだけなんだけど、でも多分大西がその初めてやった舞台から次の舞台はもうコロナ期間中になってたので、そうそうなんだよね。でその頃から私も一人を好むことが多くなったのであんま人のあれを見てなかったかもしれないっていうのはあって、今何にも思い浮かばなかったわけ。そうね、ありがとう。じゃあちょっとそろそろ終わって、そろそろ私もお仕事に向かいたいと思うので、じゃあランキングの方は1位の方から読んでいきたいと思います。いきますよいきます。1位キョイさん、ありがとうございます。イエイ。そして2位が KTT さん、ありがとうございます。イエイ。そして3位がサトチアットマーク西軍さん、ありがとうございます。イエイ。そして4位がよっちゃんとユーモモチー大好きだよさん、ありがとうございます。イエイ。で5位が、ちょうちゃん、アットマーク香港初握手会緊張するさん、ありがとうございます。イエイ。そして、6位がエイトさん、ありがとうございます。イエイ。そして7位がユミタン、ありがとうございます。イエイ。で8位が黒芝のりこてんさん、ありがとうございます。イエイ。そして9位がとち太郎さん、ありがとうございます。イエイ。そして10位がつばささん、ありがとうございます。イエイ。そして11位がおやちゃん、ありがとうございます。イエイ。そして12位が大西かきやっとマーク、大西がとマーク、気をつけていってらっしゃいさん、ありがとうございます。イエイ。そしてラスト13位がさとみちゃん、ありがとうございました。イエイ。ありがとうございます。ということで本日はこの辺で終わりたいと思います。では、はい、いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか？でもやっぱりそこは、せーの、桃色。はい、ありがとうございます。 AKB48 の大西桃花でした。今日も見てくださった皆様、本当にありがとうございました。では行ってきます。じゃあね、ありがとうございました。